체인소맨 10화의 내용입니다. 동료의 죽음으로 아키는 더욱더 강해지기 위해 새로운 악마와 계약을 하게 됩니다. 契約してもらうっちゅうことは結構むごい契約内容になると思いますけど、俺たちはアキ君をいじめたくてそんなことをするんじゃありませんよ。身を守る武器は必要やろ。ここには公安が生け捕りにした悪魔たちがぶち込まれてる。ここで武器を見つけましょう。この部屋にいる悪魔とアキ君は契約してもらいます。いるんは未来の悪魔。公安でこいつと契約している人は2人。1人は寿命半分、もう1人は両目と味覚、嗅覚を差し出しています。気に入られれば安く済みますよ。